ダメだからね。調査兵団なんてバカな真似。は？バカだって？俺には家畜でも平気でいられる人間の方がよっぽど間抜けに見えるね。エレン！ミカさん、あの子はだいぶ危なっかしいから、困った時は二人で助け合うんだよ。どうした異端者？悔しかったら殴り返してみろよ。そんなことするもんか。それじゃお前らと同レベルだ。なんだと？僕が言ったことを正しいと認めているから、言い返せなくて殴ることしかできないんだろ。それは僕に降参したってことじゃないのか。うるせえぞこのヘリクツ野郎！やめろ！エレンだ！バカめ！また来やがった！打ちのめされてえのか！カモにしてやる！ミカサがいるぞ！ダメだ！ここに行け！あいつだ！俺を見て逃げやがったぞ！いや、ミカサを見て逃げたんだろ。おい！大丈夫かアルミン？一人で立てるよ。そうか。それで、人類はいずれ外の世界に行くべきだって言ったら、殴られた。異端だって。くそ。外に出たいってだけで、なんで白い目で見られるんだ？そりゃ、壁の中にいるだけで、100年ずっと平和だったからだ。下手に外に出ようとして、奴らを壁の中に招くことがないように、王政府の方針として、外の世界に興味を持つこと自体をタブーにしたんだ。自分の命を懸けるんだ。俺らの勝手だろ。絶対ダメ。ダメ。そういやお前、よくも親にバラしたな。協力した覚えはない。で、どうだった？そりゃ、喜ばれはしない。だろうね。確かに、この壁の中は未来永劫安全だと信じきってる人はどうかと思うよ。100年壁が壊されなかったからといって、今日壊されない保証なんか、どこにもないのに。なんだ？爆発か？おい、アルミン！どうした？一体何が見えるってんだよ！そんな、あの壁は、50メートルだぞ！奴だ。巨人だ。
けがない。あの角を曲がればいつもの家が。母さん、母さん。エイレン、ミカさん、そっちを持て。柱を尖った。急げミカさん。分かってる。巨人が入ってきたんだろう。エレン、ミカサを連れて逃げなさい。早く。逃げたいよ俺は。早く出てくれよ。母さんの足は瓦礫に潰されて、ここから出られたとしても走れない。わかるだろ。俺が担いで逃げるよ。どうしていつも母さんの言うことを聞かないの。最後から言うことを聞いてよ。ミカさん。やだ。このままじゃ3人とも。子供たちを連れて逃げて。見くびってもらっちゃ困るぜカルラ。俺は巨人をぶっ殺してきっちり3人とも助ける。待って、戦ってはダメ。確かに2人だけなら助けられる。だが今こそ俺は俺の恩返しを通す。その日、人類は思い出した。奴らに支配されていた恐怖を。鳥かごの中に囚われていた屈辱を。志願師な陥落。人類に許されたのは祈りと絶叫と死のみであった。そんな中エレンだけがその小さな胸に復讐を誓う。